井上尚弥、ニックネームはモンスター、日本ボクシング史上最高傑作。もともと怪物というニックネームでしたが、世界的な評価を得るにつれモンスターと呼ばれることが多くなりました。プロ入りからこれまで日本ライトフライ級タイトル、東洋太平洋ライトフライ級タイトル、 WBC 世界ライトフライ級タイトル、 WBO 世界スーパーフライ級タイトル、 WBA、IBF、WBC、WBO 統一世界バンタム級タイトルを獲得しており、フルトンに勝利すれば WBC、WBO 統一世界スーパーバンタム級タイトル獲得となります。2つ年上の姉と2つ下に弟がおり、弟の拓磨選手、いとこの井上幸喜選手もプロボクサーで、父親の慎吾さんはアマチュアのボクサーでした。そんなボクシング一家に生まれた井上選手の生い立ちやアマチュア時代、そしてプロでのキャリアに迫ります。1993年4月10日、神奈川県座間市生まれ。塗装業の傍らアマチュアボクサーだった父慎吾さんの影響で5歳からボクシングを始めます。父親の慎吾さんは当時を振り返って、できるだけ奈緒からはボクシングを遠ざけていたと語っている通り、あまり子供にボクシングをやらせたくなかったようです。井上選手は幼稚園の頃はサッカークラブに所属していましたが、小学校に進学する際にサッカーかボクシングどっちがやりたいと質問され、ボクシングを選んだといいます。ボクシングを始めてから父慎吾さんは徹底的に基本を教えました。特に鏡の前でのステップワークとワンツーは世界王者になった今でも毎日続けているとのことです。アマチュア時代、デビューは小学校6年生の時でした。ちびっこスパーリング大会に出場し、年上の相手に勝利を収めています。しかし当時を振り返り、井上選手は恐怖でしかなかったと語っています。これまでは身内で練習やスパーリングを行っていましたが、それがいきなり他人との試合をすることに戸惑いを感じていたそうです。将来の怪物もデビュー戦は緊張したようですね。中学3年時にはアンダー15の全国大会に出場し、優秀選手賞を受賞。幼い頃から才能を見せつけます。高校に進学した後は選抜、インターハイ、国体の3大タイトルを含む7冠を達成。また国際大会ではアジアユース選手権で銅メダルを獲得し、世界ユース選手権ではベスト16入りをしています。2011年に行われたインドネシア大統領杯では金メダルに輝いていますが、ロンドンオリンピックのアジア予選決勝でカザフスタンの選手に僅差のポイント負けを喫したため、プロ転向を決意しました。もしこの試合で井上選手が勝っていたら、ロンドンオリンピックに出場していたと思うと、それもワクワクする展開ですね。アマチュアでの最終成績は81戦75勝6敗となっています。2分3ラウンド制でヘッドギアの着用が義務付けられている高校生のアマチュアボクシングで、この KO 率は破格と言えます。プロデビュー。プロデビューにあたって井上選手は大橋ジムと契約します。井上選手は契約の際、大橋会長に強い相手としかやらないと言ったそうです。そしてデビュー会見の際には、大橋会長が記者から、会長は150年に一人の天才と言われてデビューしましたが、井上選手はと聞かれると、彼は怪物ですと答えたことから怪物のあだ名がついたと言われています。しかし井上選手本人は当初、名前負けしている感じがしてこのニックネームが嫌だったと語っていますが、現在では会長に感謝していますというほど気に入っているようです。デビューに先立って行われたプロテストの実技試験では、現役の日本ライトフライ王者でもある黒田選手相手に行われ、見事な内容で合格しています。プロテストの相手が現役の日本王者というのは異例のことだそうです。クリソン・オマエオ戦。デビュー戦は2012年10月2日、フィリピンミニアム級王者、東洋太平洋7位のクリソン・オマエオを相手に行われました。デビュー戦で22戦のフィリピン王者が相手とは、いかに井上選手の評価が高いかを表していますね。井上選手はこのデビュー戦に向けて110ラウンドのスパーリングをしてきましたが、その相手は世界ランカーや日本ランカーだったといいます。しかもそれらの相手を圧倒して、多くの選手が井上選手とのスパーリングを断っていたほどでした。そして特例で25年ぶりの A 級デビューとなります。立ち見も出た超満員の後楽園ホールで行われたこの試合は、観客の期待に応えるものとなります。試合が始まるとすぐに実力差が明白になります。井上選手はオマヤオのパンチを紙一重でかわし、オマヤオはスピードについていけていないように見えます。そして1ラウンド中盤、井上選手のジャブからのボディストレートが決まります。溝落ちをえぐるようなパンチです。なんとか立ち上がるオマヤオですが、完全に腰が引けてしまいます。
そして迎えた4ラウンド、井上選手の強烈な一撃が決まります。ラウンド中盤、井上選手が左右のボディを立て続けに入れていきます。そしてオマヤオがクリンチ気味に前のめりになると、井上選手が右にステップし、左ボディアッパーをオマヤオの溝落ちに突き刺します。悶絶するオマヤオ、体勢を整え力を込めた井上選手渾身のボディブロー。当たった瞬間、鈍い音がはっきりと聞こえ、その威力は想像を絶します。オマヤオはその場から立ち上がれず、井上選手の KO 勝利となりました。見事超満員の期待に応えた井上選手。しかし試合後、ガードがラフだった、明日からでも練習したいとストイックなコメントを残しました。このひたむきさと向上心が井上選手の強さの秘訣なのでしょう。怪物のプロキャリア幕開きにふさわしい試合でした。ライトフライ級時代、ガオプラチャン中ワッタナ戦、2戦目はタイ国内2階級王者のガオプラチャン中ワッタナです。当初は世界ランカーを予定していましたが、衝撃のデビュー戦を YouTube で見た世界ランカーが対戦をドタキャン、交渉4人目にして決定したのでした。この試合は先輩の元世界王者の八重樫選手を前座にメインイベントで行われ、テレビ中継もされるなど2戦目とは思えない注目度でした。試合が始まると、井上選手は慎重に距離を取りながらジャブを打ち込んでいきます。そして1ラウンド1分半過ぎ、突っ込んできた中ワッタナに左フックのカウンターが炸裂。一撃でキャンバスに沈んだ中ワッタナは足元が定まらず試合終了となりました。後に井上選手の代名詞となる左フックのカウンターと瞬殺撃は2戦目にして始まることになります。実はこの試合、試合経験を積むためにシンゴトレーナーはすぐに倒さないように指示を出していましたが、井上選手は思わず倒してしまいました。衝撃の KO でしたが、わずか2分足らずで試合が終わったことに対して井上選手は、 KO 勝利は嬉しいけど足を運んでくれた皆さんに申し訳ないと、2戦目の選手とは思えない余裕っぷりと大物っぷりを垣間見せました。佐野勇気戦、続く3戦目はプロでは初めてとなる日本人佐野勇気選手相手に行われました。佐野選手は日本ランク1位で17勝 12KO 2敗4分け、高い KO 率を持つ31歳のベテランです。プロデビュー戦2戦目と衝撃の KO で試合を終わらせた井上選手の強さに誰もが試合を断る中、佐野選手は試合を引き受けました。この試合は国内のノンタイトル戦でありながら地上波のゴールデンで放送されるという異例の注目度でした。 MC を務めた千原ジュニアさんは、間違いなく伝説のチャンピオンになるであろう男の試合を目にすることができる数少ない機会ですと、すでに井上選手の怪物っぷりを確信していました。試合が始まると井上選手優勢で探り合いが続きますが、1分半に井上選手の左アッパーがヒットします。このアッパーで佐野選手は右のまぶたをカット。その威力は右目だけでなく左目も見えなくなるほどだったといいます。佐野選手はこの時のことを、最初の1分くらいで読まれているなと感じました。僕がこう動くと分かっていて、あのアッパーを打ってきたんですと語っています。そして2ラウンド、井上選手は左フックでダウンを奪います。立ち上がるも圧倒される佐野選手、なんとかしのぎ切りますが、 KO されるのは時間の問題だと思われていました。しかし3ラウンド、井上選手に異変が起きます。右ストレートが佐野選手の頭蓋骨を捉えた瞬間、鈍い音が響きます。右拳を痛めたのです。これ以降、なんとほぼ左腕一本で戦います。プロ3戦目の新人が日本ランカー相手に片手で戦うという過酷な任務を課されることになりました。しかしそれでも4ラウンドには再びダウンを奪ってみせます。止められてもおかしくない状況でしたが、井上選手にも疲れが見え始めた最終ラウンド、まぶたから出血し打たれ続ける佐野選手を見たレフェリーはついに試合を止めました。以降井上選手はハードパンチャーの宿命でもある拳の怪我に悩まされることになります。そしてデビュー3戦目の選手が日本1位をほぼ左一本で倒してしまうなど、とてつもないことです。日本チャンピオンへ、田口良一戦、続く4戦目は日本タイトルに挑戦します。相手は世界ランキング11位の田口良一選手です。井上選手の衝撃的な KO に隠れがちなこの試合ですが、井上選手を語る上で外せない名試合です。実は2人の物語はこの約1年前から始まっていました。
井上選手は高校卒業したばかりでまだプロデビュー前、田口選手は日本ランク1位の頃です。井上選手から田口選手にスパーリングの申し込みがあったのです。当時から評価の高かった井上選手ですが、日本王者と引き分けたことのある田口選手は、いくら強いと言っても相手は高校生、いい勝負にはなるだろうと思っていたそうです。しかし結果は2度ダウンを奪われストップがかかり、4ラウンドの予定が3ラウンドで終了。スパーリング、試合を通してダウン経験のなかった田口選手が KO されてしまったのです。それもそのはず、井上選手は当時すでに世界チャンピオンの八重樫選手がスパーリングでボコボコにされたというほどの実力で、スパーリングを受けてくれる選手がいないほどでした。アマと日本ランカーのスパーリングであるにもかかわらず、多くのギャラリーが見守る中、何もできず負けてしまった田口選手は屈辱で頭が真っ白になったと言います。そして悔しくて泣いたそうです。しかしその後、田口選手はもっとやれたはずと今までよりも濃い練習を重ねました。そして1年の時が経ち、田口選手は日本チャンピオンになり、初防衛として井上選手の挑戦を受けるのがこの試合となります。試合が始まると井上選手は鋭いジャブをついていきます。一方、しっかり顎を引きガードを固め、慎重に距離を取る田口選手。田口選手が後に左フックを打つ時にガードが開くと語っていた通り、左フックの打ち終わりを狙う場面も見られます。井上選手の攻撃に防戦一方にならずに打ち返します。要所要所でいい動きを見せる田口選手、緊迫した時間が続きますが、徐々に井上選手が試合を掌握していきます。田口選手のパンチを見切り、自分のパンチだけを当てていく井上選手。打たれながらも決して逃げない田口選手、ところどころいいパンチを当てますが、相手は井上尚弥、闘争心も怪物でした。4ラウンドにはボディストレートからのアッパーで田口選手の顎を跳ね上げます。普通の選手なら KO となってもおかしくないほどの一撃でしたが、田口選手は耐え切ります。強打を被弾しながらも気持ちで負けない田口選手に会場が沸きます。井上選手はかなりしぶとい相手だと思ったのではないでしょうか。試合は最終ラウンドになりますが、両者失速するどころか全力で打ち合います。一体どこにこんな体力が残っているのでしょう。試合終了のゴングが鳴り、フラフラになりながら抱き合う両者。死闘を繰り広げた二人に会場からは惜しみない拍手が送られました。判定結果は3対0で井上選手、日本タイトル獲得となりました。プロ入りから4戦目での日本タイトル奪取は、辰吉丈一郎選手以来23年ぶりの快挙となります。田口選手はこの試合から約1年半後に世界王者になり、2団体の世界王座を統一。やはり田口選手もただ者ではなかったわけですね。そして井上くんより強い相手はいないと思ったら自信を持って試合に臨めたし、あの試合がなかったら世界チャンピオンにはなれなかったかもしれないとも思っています、と後にこの試合のことを振り返っています。井上選手もまた田口選手を今まで戦った最強の相手に挙げ、両者にとって特別な試合となりました。また田口選手は井上選手が唯一ダウンを奪えなかった相手です。東洋太平洋チャンピオンへ、ヘルソン満潮戦。井上選手の5戦目の相手は2013年12月に行われた東洋太平洋ライトフライ級タイトルマッチでした。同級2位ヘルソン満潮との決定戦。満潮はこれまで18勝 9KO、 3敗3分けのレコード。ぶんぶん大きなパンチを振ってくる相手ですが、井上選手は初回から冷静にカウンターを合わせ、クリーンヒットを当てていきます。井上選手はどうしても攻撃力に注目されがちですが、相手のパンチを見切る目の良さも持っている選手です。そしてカウンターを合わせる技術も素晴らしいです。この試合でも2ラウンドにはダウンを奪い、5ラウンドに連打をまとめ、レフリーストップを呼び込み勝利。 OPBF 東洋太平洋のタイトルを獲得しました。世界チャンピオンへ、アドリアン・エルナンデス戦。そして翌年の2014年4月、プロ入りわずか6戦目にして WBC ライトフライ級世界タイトルへの挑戦が決定しました。対戦相手はアドリアン・エルナンデス、32戦29勝 18KO 2敗1分け。プロ8年目で世界王座を2度獲得、今回が5度目の防衛のベテラン王者です。年齢も28歳とピークを迎えていました。
一方井上選手はプロ入りわずか6戦目にして初の世界タイトルマッチ。コルニカでは日本最短の世界王者誕生ですが、世界挑戦はまだ早いという声も少なからずありました。井上選手にとって大事な初世界挑戦ですが、予期せぬ事態が起きていました。試合の3週間前、インフルエンザにかかってしまったのです。このせいで1週間減量のための練習ができず、2週間で10キロもの体重を落とす過酷な減量を強いられます。もともとライトフライ級では減量がきつかった井上選手、計量前の3日間はほぼ絶飲絶食だったそうです。そしてこの無理な減量は大きな代償を払うことになるのでした。一方エルナンデスは井上選手について、いいセンスを持っているけれど、このレベルの試合を経験していない、ちょっと早いかなと自信を覗かせています。計量直後の撮影時には、お前も食べるかと井上選手に食べかけのバナナを渡します。試合が始まると序盤から井上選手が圧倒してみせます。エルナンデスのパンチを見切り、ボディストレートでよろめかせると会場がどよめきます。世界王者相手に強烈なパンチを打ち込んでいく井上選手。試合を見ていた人は強いとは思っていたが、ここまで強いのか、井上尚弥の強さは本物だと思ったでしょう。今でこそ世界王者をあっという間に倒すのが当たり前の井上選手ですが、当時のファンには衝撃的な光景でした。2ラウンド目も一方的に攻める井上選手、このまま KO するのも時間の問題だと思われました。しかし迎えた3ラウンド、思わぬアクシデントが起きてしまいます。ラウンド中盤、井上選手の左足が痙攣し始めたのです。試合前の無理な減量は少しずつ井上選手の体を蝕んでいました。痙攣の影響を見せずに強いパンチを打ち込んでいく井上選手ですが、4ラウンドからエルナンデスが前に出てきます。そして5ラウンド、ついに井上選手の左足がつり始めます。動きが鈍くなり、これまでステップワークでかわしていたパンチをガードで受けるようになる井上選手。エルナンデスはここぞとばかりに打ち込んできます。5ラウンドが終了し、井上選手はこのままでは足が持たないと思ったそうです。そして6ラウンドで倒しに行くことを決意したのです。6ラウンド、被弾しながらも強打を打ち込んでいく井上選手。珍しくインファイトで打ち合いに挑みます。怪物は打ち合いでも強さを発揮します。そして次第にパンチを効かせていき、狙っていたという右の打ち下ろしをヒット。エルナンデスがキャンバスに沈みます。ゆっくりと立ち上がるエルナンデスですが、すでにその目に戦闘意志はありませんでした。カウントを数えるレフェリーに背を向けるエルナンデス。それを見たレフェリーは試合終了を告げました。キャンバスに倒れ込んで喜ぶ井上選手、陣営と初の世界タイトル体感の喜びを分かち合います。父慎吾トレーナーに肩車されガッツポーズをする井上選手。その表情を見ると、怪物とはいえ一人の20歳の青年なんだなということが分かります。試合後、井上選手は、あそこまで打ち合ったのは初めて、強い相手で苦しかったけど本当に楽しかった、ボクシングは素晴らしいですねと語り、アマ時代にも経験のなかったアクシデントに見舞われたにもかかわらず試合を楽しみ、メンタルでも怪物級ということが垣間見えました。この試合で井上選手は WBC の2014年4月の MVP を獲得。アクシデントに見舞われながらも見事日本人最速の世界チャンピオンとなったのでした。サマートレックゴーキャットジム戦、減量区のためすぐにタイトルを返上して階級を上げることも考えていた井上陣営ですが、防衛戦をするのは王者の務めとして初防衛のリングに上がります。相手は同級13位のサマートレックゴーキャットジム。 WBC 世界ライトフライ級13位で、戦績は17勝5 KO 4敗、ムエタイの試合経験は200戦以上の選手です。しかし井上選手は初回から攻め立て挑戦者を圧倒します。4ラウンド、6ラウンドにダウンを奪い、11ラウンド TKO 勝ちで危なげなく初防衛に成功します。圧倒的な内容で勝利した井上選手でしたが、ハードルの上がった観客からは早く倒せと声が飛び、井上選手も情けない試合と、とても KO で初防衛したとは思えない表情でした。そしてこの試合を最後に階級を上げることを宣言しました。2階級制覇、スーパーフライ級時代、オマール・ナルバエス戦。一気に2階級アップした井上選手、それだけ減量がきつかったのでしょう。
2014年12月、スーパーフライ級初戦にして、いきなり WBO 世界タイトルへの挑戦が決まります。相手のオマール・ナルバイスは、フライ級世界王座を16連続防衛、スーパーフライ級王座を11連続防衛中のレジェンド級チャンピオンです。アマチュア時代には世界選手権に2度出場し、銀メダルと銅メダルを獲得。オリンピックにも2度出場。強固なガードを持った選手で、プロ、アマを通じて150戦20年以上の経験がありながら、一度もダウン経験がなく、43勝1敗2分け。唯一の黒星は、あのドネアからの判定幕のみで、フライ級、スーパーフライ級では14年間無敗でした。井上選手はこれに勝てば、当時世界最速の8戦目の2階級制覇ですが、前線のライトフライ級からフライ級を飛ばし、一気に2階級上げての挑戦となります。一気に2階級上げての挑戦。しかも相手はあのナルバエス。大橋会長は悩み、井上選手と慎吾トレーナーに相談します。この時大橋会長は、2人が少しでも迷ったら断ろうと考えていました。しかし2人は即答でやりたいと答え、いけると確信し、この試合を決めたそうです。試合前、ナルバエスに唯一の黒星をつけたドネアが、井上選手を直接指導し、対策を伝授しました。今でこそパウンド・フォー・パウンドの井上選手ですが、当時はまだ世界戦3戦目。21歳のレジェンドへの挑戦に、時期尚早との声もありました。井上選手も、お客さんからブーイングされるような内容でもいいから勝つと語るほどです。しかしその日、井上選手が観客から浴びるのは、ブーイングではなく、称賛と拍手でした。試合は早々に大きく動きます。1ラウンド25秒、井上選手が右のオーバーハンドをナルバエスのおでこに叩きつけ、さらにガードの上から叩き込み、ダウンを奪います。試合開始30秒も経っていない時点で、ダウン経験のない王者がダウンしたのです。ゲストの香川照之さんは、ナルバエスが倒されるなんてないですよと言い、その興奮した様子が、いかにこの光景が信じられないことかを表していました。はじめに効かせたパンチが当たった場所はおでこで、顎やテンプルといった効きやすい場所ではありません。そしてダウンを奪ったパンチはガードの上からでした。このあまりのパワーにナルバエス、観客はもちろん井上選手自身も驚いていました。この時のパンチでそのパワーゆえに右拳を痛めたのです。後に井上選手はこの時のことを、最初に強いパンチを打ち込むという作戦でしたが、あの一発は自分でも驚きました。ライトフライの時の感覚で打ったら骨がビリビリって、階級を上げたことによる 3.2 キロがこんなに違うんだと痛感しましたと語っています。立ち上がるナルバエスに井上選手が冷静に詰め、ボディに打ち分けた後、左フックをテンプルにかすらせ再びダウンを奪います。ラウンドはまだ残り1分半ですが、そこは百戦錬磨のナルバエス、井上選手の猛攻を何とかしのいでみせます。1ラウンド終了のゴングが鳴ると、観客から興奮の拍手が湧き起こります。2ラウンド、少しずつ反撃するナルバエスですが、すぐに井上選手の倍返しが待っている状況を打開できません。そしてラウンド中盤、前に出てきたナルバエスを待っていたのは、井上選手得意の下がりながらの左フックのカウンターでした。井上選手のジャブに合わせてきたナルバエスの右を、バックステップと少しのスウェーでかわし、ドンピシャでテンプルを打ち抜きます。この試合以外でも井上選手がよく使うカウンターですが、このギリギリの距離感があるからこそなせる技です。よろりとキャンバスに膝をついたナルバエス、すぐに立ち上がります。この試合3度目のダウンですが、この打たれ強さはさすがは元ダウン経験なしの王者です。ここで仕留めたい井上選手ですが、ナルバエスは1ラウンド同様がっちり顔面のガードを固めます。しかし右拳を痛めている井上選手は強く打ち込めません。そこで井上選手が選んだのはボディ攻めでした。ダブルジャブからの右ボディフック、左右の顔面へのフックから左ボディフック、ダブルジャブから左ボディフック、そして最後は右アッパーから左ボディフックです。この右アッパーからの左ボディフックは井上選手が最も得意とするボディのコンビネーションで、多くの試合をこのボディで決めてきました。立て続けに強烈なボディを食らったナルバエスは少し間を置いてキャンバスに座り込みます。苦悶の表情を浮かべるナルバエスは立ち上がれず、井上選手の KO 勝利となりました。当時世界最速の2階級制覇、しかもレジェンド相手に2ラウンド KO。 この圧倒劇に観客や相手陣営はもちろん、井上陣営も衝撃だったでしょう。
最後のフィニッシュブローをスローで見てみると、ナルバエスの右脇腹レバーのある位置に井上選手の左手が強烈にめり込んでいるのがわかります。ナルバエスはこのダウンについて、気力ではなく体が限界だったと語っています。レジェンドを初 KO するのにふさわしいパンチでした。試合後、ナルバエス陣営は井上選手のあまりのパワーに、井上はグローブに何か仕込んでいないかとチェックを要請します。それほどナルバエスがあんなに簡単に倒されるなど信じられなかったのでしょう。しかし井上陣営はすぐにグローブを取り、何も仕込んでいないことを見せると、素晴らしいチャンピオンだと納得しました。前世紀のドネアを相手にしてもパンチを効かされたことはないと語っていたナルバエスですが、井上選手のパンチについては、1ラウンド目からパンチ力に驚いた、本当に強かった、もっと上の階級のパンチ力だったし、パンチが速すぎて見えなかった、井上はドネアより強かった、彼は歴史的な王者になれると語っています。試合後、見たことのない父親の姿にリング上で泣きじゃくるナルバエスジュニア君ですが、井上選手との年齢差はくしくも父親のナルバエスと井上選手の年齢差と同じ18歳差です。父親と二人三脚でボクシングをしているナルバエスジュニア君は現在アマの国内王者、境遇も井上選手と似ているこの息子が将来同じ年齢で井上選手と戦うことがあれば、ドラマチックな展開ですね。井上選手はこの年、海外の様々なボクシングサイトから年間 MVP に選ばれ、日本ボクシングコミッションからはこの年の最優秀選手賞、KO 賞、そしてこの試合は年間最高試合に選出されました。本当の意味で井上選手の怪物ぶりを見せつけた試合でした。そして痛めた拳は手術することになり、1年間試合から遠ざかることとなります。ワルリトパレナス戦、1年ぶりとなる試合は初防衛戦、相手はランキング1位のワルリトパレナス選手です。24戦中 21KO のハードパンチャーで、元世界王者をスパーリングでダウンさせたこともある強豪です。入場時、若干表情が硬かった井上選手ですが、時折笑顔も見せます。井上選手は初回から勇敢に攻めます。1年のブランクが心配されましたが、全くブランクを感じさせない戦いぶりでした。パンチのスピード、パワー、相手のパンチへの反応等はとても良く、好調を伺わせます。開始早々にパワーのあるワンツーを打ち込みますが、パレナスは首を振りながらにやりと笑います。その後もこんなものかというような動作で井上選手のパンチに首をかしげます。そして見たび井上選手がガードの上から打ち込むと、さらに首をかしげます。これには井上選手もにやりと笑い返します。この時、もしかしたらパレナスは押してはいけないスイッチを押したのかもしれません。パレナスのパンチをかわし、ジャブやカウンターコンビネーションを当てていく井上選手、徐々にパレナスの余裕がなくなっていきます。そして2ラウンド、井上選手が離れ際に飛び込んでの左フックをヒットさせます。ふらつき後退するパレナスに井上選手がラッシュをかけます。ガードの上から強打を叩きつける井上選手、パレナスがぐらつくと、さらにガードの上から強打を振り回しダウンを奪います。スーパーフライ級の試合でガードの上から選手が吹き飛ばされるという異様な光景です。なんとか立ち上がるパレナスですが、井上選手がすぐにラッシュをかけダウン。悔しそうにキャンバスを叩くパレナスですが、レフェリーは試合を止め、 TKO 負けとなりました。試合前、ファンを楽しませる試合になると思うし、多分 KO 決着でしょうと語っていたパレナスですが、皮肉にもそれは別の意味で実現してしまいました。試合後、パレナスは2ラウンドにダウンしたパンチはスピードが速すぎて見えなかった、想像していたよりも強かったと語っていました。ダビド・カルモナ戦、2度目の防衛戦はランキング1位、指名挑戦者のダビド・カルモナ選手を迎えて行われました。井上選手はこの2試合前のナルバエス戦で右拳を痛め手術をしていました。拳の怪我を治し、前戦も解消、調子は今までで一番いいという万全な状態で、今回も即 KO が期待されていましたが、ボクシングの神様は甘くありませんでした。試合が始まると、井上選手がいきなり強打を打ち込んでいきます。ガードの上からでも分かるパワーに会場がどよめきます。1ラウンドからカルモナのパンチを見切り、ジャブと右ストレートを中心にカルモナをぐらつかせます。
そのスピードとパワーから調子の良さを伺わせ、1ラウンド終了時、見ていた多くの人は KO も時間の問題だと思ったでしょう。しかし2ラウンド、井上選手の勢いは弱まり、明らかに右の数が減ります。井上選手はこの時、右の拳に異変を感じていました。またも試合中に拳を痛めたのです。しかもまだ試合は始まったばかり、井上選手のプランは大きく崩れます。 L 字ガードから鋭いジャブを当てていきますが、時々放つ右ストレートにはパワーがありません。続く3ラウンド、強い右が出せない井上選手はフットワークと額で試合をコントロールします。このままでもポイントアウトできると思われますが、井上選手が見せたい試合はファンを驚かせるような KO 劇です。5ラウンド、井上選手は勝負に出ます。痛めた右拳を使った怒涛のコンビネーションでカルモナを襲います。しかし相手もランキング2位の選手、なんとかこのラウンドを耐え切ります。そして6ラウンド、もう強い右を打てないと感じた井上選手はここでようやくセコンドに右拳の怪我を伝えます。慎吾トレーナーも拳が使えないんじゃアドバイスのしようもないと、この状況に手を焼いたそうです。7ラウンド、井上選手はジャブを主体に足を使ったボクシングをします。そしてその中で KO できる道を模索していたそうです。しかし今度は多用していた左拳まで痛み始めてしまいます。ついに両腕とも強いパンチが打てなくなってしまったのです。この事態に井上選手はジャブと顔面より柔らかいボディへのパンチを中心に切り替えます。そして最終ラウンド、井上選手が倒しにかかります。次々と強烈なボディを打ち込んでいく井上選手、そしてボディに意識がいったところで顔面へラッシュ、視力を尽くしマシンガンのようなラッシュを浴びせます。これにはカルモナもたまらずダウン。この試合初めてのダウンです。立ち上がるカルモナ、試合終了まで残り20秒、クタクタになりながらもパンチを繰り出す井上選手。いつ止められてもおかしくない状況ですが、ここで試合終了のゴング。 KO 決着とはいきませんでしたが、両拳を痛めながらも KO 寸前まで追い詰めました。試合終了後には負けているはずのカルモナが両腕を上げます。それほど怪物相手に判定まで耐えたということは価値があることなのでしょう。カルモナは自分が最も井上を苦しめたと乾杯ながらも胸を張りました。しかし井上選手が拳を痛めていることには気づいていませんでした。こんなアクシデントの中で相手に気づかれないほどの実力差を見せつけるのはさすがとしか言えません。井上選手は試合後、みっともない試合ですみませんとコメント。普通両拳痛めながらも圧勝すれば自分を褒めたくなりますが、井上選手にとって自分自身が一番厳しいことがわかりますね。ペッチバーンボーンゴーキャットジム戦、カルモナ戦の4ヶ月後、スーパーフライ級3度目の防衛戦が行われます。対戦相手はペッチバーンボーンゴーキャットジム、38勝 18KO7敗、16連勝中のランキング1位で、2年前井上選手が KO したサマートレックゴーキャットジムと同門の選手です。試合前、順調と語る井上選手ですが、その言葉はあるアクシデントを隠していました。試合が始まるとジャブとボディを中心に試合を組み立てていく井上選手、ラウンド終了間際には右のカウンターを効かせ追い詰めます。2ラウンドもアッパーのプルカウンターを当てるなど、的確にコンパクトなパンチを当てていきます。いつでも倒せるが無理にいかない、このままいけば近いうちに KO だろう、そんな余裕そうに見えましたが、実際の井上選手にそんな余裕はありませんでした。実は試合の2週間前から腰を痛めており、体をひねれない状態だったのです。そのような状態では当然パワーパンチは打てません。波の選手では弱いパンチですら難しいでしょう。試合が進むも決定打は生まれず、井上選手がアウトボクシングに徹する場面も出てきました。そんな中でもサウスポーにスイッチしたいと、テクニックでも引き出しの多さを見せます。しかし腰の痛みはディフェンスにも影響します。ローブローをアピールしようとガードを下げ、珍しく連続して被弾。再びローブローをするペッチバーンボーンにローブローをアピール、焦りからか苛立っていることがわかります。試合前、父慎吾トレーナーはこの試合に向けて井上選手のディフェンスを強化したかったそうです。マルケスがパッキャオを一撃 KO した試合を見せ、ボクシングの怖さとディフェンスの重要性を説いたといいます。
そして井上選手は試合前、腰の痛みは完治したと慎吾トレーナーに伝えていました。慎吾トレーナーにとってこの状況は歯がゆいものだったでしょう。そして次第に右の手数が減っていく井上選手、またしても拳を痛めたのです。腰の痛みと拳の痛みの二重苦で迎えた10ラウンド。多少の被弾を気にせず打ち合いからパンチを効かせます。フラフラになりながらノーガードでラッシュをかけ、ヘッジバーンボーン、ついにダウン。そしてそのまま10カウントで試合終了。井上選手はらしくない戦いながらもこのピンチを KO で終わらせました。試合が終わった瞬間、井上選手は勝者とは思えない浮かない表情でリング四方に頭を下げます。そしてリング上で勝利者コールを受ける井上選手ですが、そこに慎吾トレーナーの姿はありませんでした。試合のパフォーマンスに加え腰痛を隠していたことに到底納得できるものではなかったでしょう。記者会見にも現れず、数日家にも帰らないほどでした。しかしその後、二人は互いの本心を話し合い、再び二人三脚で歩むことを決めました。そしてこの試合以降、井上選手は天心選手なども担当するバンテージ職人のニック中松さんにバンテージを巻いてもらうことになりました。河野航平戦。続く4度目の防衛戦は前 WBA 世界スーパーフライ級王者の河野航平選手でした。スーパーフライ級4度目の防衛となるこの試合は、井上選手にとって世界戦としては初めての日本人対決でした。対戦相手は河野航平、キャリア16年を誇る苦労人でアマチュア経験のない叩き上げです。驚異的なスタミナと手数の多さが特徴の選手で、3度目の世界挑戦で WBA タイトルを獲得しました。井上選手との試合前に王座から陥落していますので、この試合では井上選手の WBO のベルトのみかけられます。当時井上選手がなかなか対戦相手が決まらない中、対戦を引き受けた河野選手ですが、この試合の交渉に先立って夫人から井上君だけはやめてと反対されたそうです。ジムの会長にもやめた方がいいんじゃないかと断るよう促されました。河野選手には他にも複数オファーがあり、一番難易度の高い井上戦を選ぶ必要はなかったのです。しかし河野選手は、井上君当時から無敵だったじゃないですか、無敵の選手に挑戦したいという思いはありましたねと、あえて一番強い井上選手との対戦を選んだのです。試合が始まると井上選手がレンガのようなジャブを打ち込んでいきます。最初から泥臭くフルスロットルで攻め立てようと考えていた河野選手ですが、井上選手のジャブがそれを阻みます。河野選手は後に、井上選手の左は普通の人の右ストレート並みに強くて、右はその3倍の威力だったと語るほど、その強打に驚いていました。しかし井上選手が強いことは覚悟の上で臨んだこの試合、河野選手は臆することなく前に出て強打を打ち込んでいきます。冷静にガードする井上選手ですが、これが俺の戦い方だと言わんばかりに拳を叩きつけていく河野選手、この試合にかける思いが伝わってきます。しかし相手はモンスター。河野選手の強打は空を切り、井上選手のパンチだけが当たります。河野選手は試合が始まって最初から見切られている感じがすごくしました。打った瞬間、あれもういないのかと感じていたそうです。井上選手は顎を引く構えの河野選手対策で練習してきたアッパーを見せ、非常なまでに冷静に的確かつ強力なパンチを打ち込んでいきます。2ラウンド終盤にはボディを効かされ追い詰められる河野選手ですが、なんとか持ちこたえます。3ラウンド4ラウンドも強烈なパンチを浴び続ける河野選手、一体何発ビッグパンチを被弾したでしょうか。それでも前に出続ける河野選手にモンスターも次第に苛立ち始めます。その一瞬の気の緩みでした。5ラウンド、ついに河野選手のパンチが顔面を捉えます。5ラウンドが終わると河野陣営は最高のラウンドだったと河野選手を鼓舞します。6ラウンド、河野選手はわずかな希望を胸に持てる力を振り絞りラッシュをかけます。しかしそこに待っていたのはモンスターの強烈な一撃でした。試合後、誘っていたと語った井上選手の左フックがカウンターでヒット。バタンとキャンバスに倒れる河野選手に勝ちを確信しガッツポーズする井上選手ですが、レフェリーは試合を続行。しかし河野選手に耐えきれる力は残っていませんでした。ガードの上からパンチを打ち込まれるとズルズルと倒れ、うつろな目で天井を見つめる河野選手。レフェリーはすぐに TKO を宣告しました。モンスターの強打を耐え続けた河野選手はしばらく立ち上がれませんでした。井上選手はこの試合を
足でさばいたりボディーワークでかわしたりするのはできていたが、攻め方がブレていたので70点と圧勝だったにもかかわらず辛口の自己採点をしていました。井上選手のストイックさがわかるコメントですね。そして今現在も井上選手の世界戦での日本人対決はこの試合のみになります。リカルド・ロドリゲス戦、5度目の防衛戦の相手はランキング2位のリカルド・ロドリゲス選手です。現在はアメリカ国籍を保持していますが、メキシコで生まれ育った選手です。これまで16勝 5KO3敗と KO 率は低いですが、好戦的なメキシカンスタイルのファイターです。ロドリゲスは井上は至近距離に弱点があると語り、序盤からパンチを放ちながら前に踏み込み、幾度となく距離を詰めてきます。しかし井上選手はそれらをジャブで阻み、バックステップやボディーワークでかわしていきます。一方的に打たせずに打っていく井上選手。2ラウンドにはサウスポーにスイッチして会場を沸かせます。そして3ラウンド、ラッシュでの左のダブルがカウンターで入りダウンを奪います。立ち上がるロドリゲスですが、再び左フックのカウンターを食らい KO となりました。ロドリゲスは試合終了後しばらく立ち上がれないほどでした。アントニオ・ニュエベス戦、そして6度目となる防衛戦、開催地はカリフォルニアで、井上選手初のアメリカでの試合となりました。メインイベントではないにしろ、井上選手にとっては初となる米国での試合に期待がかかります。ニエベスはランキング7位で17勝 9KO1敗、2分け。この試合はスーパーフライ級で行われましたが、もともとバンタム級の選手でプロボクサーでありながら銀行マンとしても働いています。ニエベスは試合前、彼はまだ本物であるかテストされていない、試合はほとんど日本で行われていた、過大評価されているが俺がテストしてやると語り、ニエベス陣営は井上は怖がっているだろうね、彼はとても小さい、108パウンドしかないんだと言います。試合が始まると井上選手の重い右にニエベスはすぐに交代します。井上選手を小さいと言っていたニエベス陣営はそのパワーに驚いたことでしょう。一方ニエベスの攻撃はすぐに倍返しされます。2ラウンドになると試合はより一方的になっていきます。ラウンド終了間際にはダウン寸前まで追い詰めますが、井上選手が終了10秒前の標識をゴングと間違えるミスもあり仕留めきれず、以降ガードを固めるニエベスに強烈なパンチを打ち込んでいく井上選手。時々反撃に出るニエベスですが、井上選手にとってそのパンチをめきるのは簡単な仕事でした。そして5ラウンド、井上選手の強烈なレバーブローが突き刺さり、ニエベスついにダウン。なんとか立ち上がり必死に逃げ切ります。6ラウンド、ニエベスの腰は引けており、ダメージは明らかです。消極的なニエベスに井上選手も打ってこいとアピールします。そして6ラウンド終了時、ニエベス陣営はレフェリーにギブアップを宣告、試合を諦めたんでした。ニエベスは試合後、彼はとどまることがなかった、情け容赦なかったとコメント。あれほど自信満々だったニエベス陣営の心ごとノックアウトしたのでした。この試合後の2017年10月には長男のアキハ君が誕生しています。ヨアン・ボワイオ戦、スーパーフライ級ではラストの試合となる7度目の防衛戦ではランキング6位のヨアン・ボワイオ選手を迎えます。井上選手の強さに対戦相手がなかなか決まらない中、ボワイオはオファーを受け入れました。170センチと176センチのリーチという恵まれた体型で、ここまで41勝 26KO4 敗、そして目下31連勝中と波に乗る挑戦者です。井上選手は初回はガードを高く上げ様子を見ていきますが、それだけでも相手にプレッシャーがかかっている印象を与えます。オープニングヒットは井上選手のボディショットでしたが、それだけで会場はどよめきます。1ラウンド終盤には右クロスをヒットし、ボワイオをぐらつかせます。さらにラウンド終了間際、左でダウンを奪います。そして3ラウンド、ボディで3度のダウンを奪い完勝しています。試合後海外メディアは、なぜ対戦相手探しが大変なのかすぐに分かったとモンスターを絶賛。井上選手は勝利者インタビューで、なかなか相手が決まらなかった中で試合を承諾してくれた相手に感謝します。この階級では物足りないとこがあるので、一つ上のバンタム級も視野に入れていると階級を上げることを示唆しました。